いろいろな情報をお届けいたします。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。50A のブースターケーブルを使って修理します。片側のクリップを切り落として配線します。クリップカバーは充電器のものが絶縁性が良いので付け替えます。
使いやすいように2本のケーブルをビニールテープで1本に束ねます。ケーブルの取り回しを確認しながら配線します。ケーブルをハンダ付けします。
ケーブルの通し方が違ったので直します。配線ができたので組み立てます。配線をクランプで固定します。
配線が終わったので内部を掃除して組み立てます。
修理が完了しました。これで感電、ショートの心配なく使用できます。最後までご視聴いただきありがとうございます。いろいろな情報をお届けいたします。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。